皆さんこんにちは、ウクレレマスクマンでございます。今日も見てくださり本当にありがとうございます。今日の花散歩なんですが、実はですね、撮りに行けなかったもんですから、以前写真で撮った花をつなぎ合わせて背景に使いたいと思います。その辺よろしくお願いいたします。それでは例によってくだらない話と替え歌やってみたいと思います。最初替え歌、高原列車は行く。自社の窓から半ケチ振れば、路上の OL 慌てて逃げるでございました。一文字変えただけで歌の雰囲気が変わります。 1. I love you 尾崎豊。きしむベッドの上でいやらしさを持ち寄り、次 I love you。 きしむベッドの上でいやましさを持ち寄りでございました。一文字違うだけで歌の雰囲気が変わります。I love you。 大川栄作流しながら家のタンス担ぎます。すいません、また間違えました。これもう一回やり直します。もうぶっつけ本番ですのでごめんなさいね。一文字変えただけで歌の雰囲気が変わります。歌、由紀さおり、恋文。大川栄作流しながら家のタンス担ぎます。次、恋文。光る源氏流しながらローラースケートでこけてます。恋文最後、分かっていただいております？意味。三山ひろし流しながらけん玉をやってます。ちょっと高度な替え歌でございました。意味分かりました？本当分かってください、お願いします。タイトル、あったら怖いはずでもいました。下の肥えた大臣と舌足らずな大臣が同一人物。これも分かりました？後でゆっくり考えてくださいね。新婚さん。新婚当時は毎日妻とあっち向いてほいをしていました。不倫が見つかった今は妻にあっち向いてぽいされました。タイトル、それちゃうちゃう。刑事のボス、犯人が潜んでいるのはこの建物か。部下、間違いありません、何度も確認しましたから。ボス、それ突入。部下、ボス誰もいません、どこからか情報は漏れたみたいです。ボス、アホ、そういうのをな、間抜けの殻って言うんだよ。でございました。
次、替え歌。ハッピーバースデー、ハッピーニートバースデーツユー、ハッピーニートバースデー、ハッピーニートバースデーカレーうどん、ハッピーニートバースデーツユー。ちょっと高度な替え歌でございました。わかりました。あんまりしょうもなくて聞き取れないってすいません。次、替え歌。北酒場。親の期待通りにはなかなかいかぬ子供の未来、ちょっとは妥協しなければ子供は割と大人だよ。北の酒場の替え歌でございました。最後二つあります。タイトル、西城秀樹、ギャランドゥ。悔しいけれどお前が上司、ギャラはどう、ギャラはどうでございました。はい、本当の最後でございます。替え歌。夏の思い出。夏が来れば焦り出す、春から俺痩せてない。シャツの前に浮かびくる大きな腹。布袋様。以上で今日は全巻のおしまいでございます。最後までお付き合いありがとうございました。また次回、明日お会いいたしましょう。さようなら。